それではドラモンド島の契約を完遂させていくぜ。今回で終わるとは思うんだけどな。静かなる監視者、悪天候の話はうんざりだが、それでもあんたが儲かっているのも事実だろう。なんだこいつ、たまにいるよなこういうの。やめなさいよ、観測所の一つからの連絡が途絶えている。確認してくれるか。契約の内容としては、観測所を訪れること、めっちゃ簡単なお仕事なのだ。いや私知ってるよ、こういう契約は面倒くさいことが多いんだ。確かにスカウト者が必要な山岳契約は結構難しいな。フラッグとか踏むのとはまた別に。そうなんだよな。まあ目的地のふもとはここから近い。問題はそこからだな。とりあえず行ってみますか。ここが入り口だな。お、懐かしい。そこはめっちゃ苦戦した大型貨物の運搬経路じゃないか。パート1とパート2でやったやつだな。それとは反対の道が今回の契約の目的地だ。あ、そうなのね。なんか天気悪くない？ここに入ってきたら急に雨降ってきたわ。契約の内容にも悪天候がどうこうあったしな。もしかしたら関係あるのかもしらん。まあ山の天気は変わりやすいってね。え、そこ通るんか。嫌な予感してきたな。これは一筋縄ではいかなさそうだ。あ、ちなみに今回はスイカのスカウト車を借りているぜ。時間軸的にはスイカが特殊貨物を運搬してる時かな。この契約に必要そうだと思ってスミスビルダムから持ってきたんだよな。ウィンチで連結してきたから結構時間かかってしまった。いやそれはそうとマリサ、お前それ大丈夫か。跳ね回るんですけども。いやこれヤバいな。だって周りにウィンチ連結できるところないぞ。倒れたら終わりやんけ。独立ウィンチの意味よ。ちょっとローで走るわ。これは普通に走ると確実に転倒して終わる。最後の最後にこんなきついスカウト車専用契約があるとはな。転倒していいようにカスタムしてるんだけどね。転倒しちゃダメなのなんなの。基本しない方がいいんだよ。いやーこの細い道きついだろ。なんかめっちゃゴロゴロしてる。対象様々な小石がございます。足元にご注意ください。ご注意する暇ないんですが。いやマジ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 、転倒できないってここマジで。すごい道通らせるな。絶対徒歩で行く道だろここ。そういうところ平気で車で行けって言うんだよ。いやでもローで走らせて正解だな。もうちょいギアが多ければローマイナスで走りたいが。贅沢言わないでください。借り物だから文句は言わないけども。登らねえ。石ころがめちゃくちゃ邪魔してるな。これどうやって登ればいいんだ。ウィンチも繋げられないし石を迂回する余裕はねえ。何よりもう交代したくねえ。確かにここまで来たら交代はしたくないな。そのままゴリ押すことはできないか。いややってるんだけどなかなか。いや待ていけそう。おっ乗り越えた、いけたいけた。めっちゃ不安定で不安になるわ。前輪すねにちょっと浮いてるもんな。いやーよかったよかった。で最後のここが登らねえ。またなのか。なんでこんなに登らねえんだここ。こいつでフロック常時発動だよな。だから暴れるんだけどね。あ、いけそう。お、そこまで行けば大丈夫だろ。観測所が無事だと聞いて安心したよ。この天候の中で修理なんでうんざりだ。また天候が悪化する前に山頂からの眺めを楽しんだらどうだい。はぁ、終わった。あ、こっちも雨やんだ。ってことはこの契約やると大雨になる設定なんだな。雷とか鳴ってましたからね。そうだな。よし、じゃああとはスイカの契約だ。おっしゃ任せろ。そういえばもう一つ契約はあるんだが、それは後に検証します。で、どうですかここからの眺めは。言うて綺麗じゃない。ありがとうございました。ってことで私がやる契約はこれだ。どうしてあなたは契約内容を録画してくれないんですか。あって内容はスカウト800を沼から引き上げて目的地に運ぶこと。はい頑張って。おかしいな。現実を見ろ、事実はすぐそばにあるって。トラックで目的地まで行く感じ。まあ手持ちのトラックでなんとかやってみるさね。ごめん無理かもしらん。完全に挟まってんじゃねえか。どうしましょうねこれ。なんとかもぞもぞして脱出できたけど幸先が不安すぎる。これはもしかしてスカウト車で行くのが正解なのでは。同じこと思ったよ。はい、まあここまで来たらこれでやってみるさ。ここさえクリアすればあとは多分大丈夫だろうし。そうは思わないけどな。マップ見ただけでも結構狭そうな道だぞ。いや私ならいけるわー。え、私起こしに行くの結構大変なんだけど。来い。はい、ミイラ取りがミイラになる。せめてこっちまで来いや。いや無理だろ、ここ絶対無理だろ。トラックで行くもんじゃねえって。行くんだよ。やめろよもう。貴様には任務遂行の義務がある。義務とかいらねえって。やめろ、起こすな。起こしてくれるな。ダメだ、起きて働くんだ。いやだもうこいつ。よし、起きたな。これは私の望んだ結果じゃない。さあ起こしに行くんだ。奥へ進め、進むのだ。すいません、お断りします。なんだと。いやだって私も調査してるし、なんなら起こすなら ANK で十分だと思うし。調査って何の調査してるんだよ。見えない契約の調査。見えない契約？なんかできない契約があるんだよね。それをちょっと確認してくる。ってことであとは頑張ってく。今すごい落としたけど大丈夫？うん大丈夫だ。そうは思えないんだけど。危ねえ。なんでそれでエンジン止まってないんだ。ってことで起こしに来たぞっと。普通に引っ張るだけじゃきついかこれ。やっぱダメだな。ちょっと奥に進んでから待ってくれ。とても嫌な体勢になっている。とりあえずウィンチ繋げてっと。引っ張って体勢を立て直そう。はぁ？今私が調査しているのはいとこのクレタスというタスクだ。燃料ドラム缶を2つ灯台森に届けるものなのだが、どうしたことか契約に必要な燃料ドラム缶が見つからない。マルチバグの可能性もあるけど、まずは本当に契約がないか確認。もしかしたらどこかで燃料ドラム缶積んで、ここに来れば完遂できるかもしれないが。起きてるやつ拾う方が早いのだ。ってことなんでまずは下調べだ。まあもちろんなかったんだけどな。なかったのか。じゃあソロでやってみるのだ。
そうだな、ってことで一回マルチ切ってソロで入っているわけだが、やっぱりこの契約の燃料ドラム感が出現しない。今度整合性チェックしてもう一回やってみるのだ。そうだな、やってみるか。何にせよこの契約はできない。ってことで残念だがこれだけはすっ飛ばさせていただくぜ。またできるようになったら動画化しておくのだ。そんじゃ戻りますかね。お前ら何してんの？乗せてんだよ。そういうこと聞いてんじゃねえ。いやマジで何してんの？いやハマって移動速度遅いじゃん。はい。だから乗せて走ろうかなって。そうはならんやろ。いやだって AMK とスカウト車一緒に運べるって結構すごいぞ。おまけにいい感じに入りそうだし。なんで入りそうなんだよ。ちょっと大型クレーン持ってくるわ。入ったんかい。いや問題は動くかどうかだ。それ以前の問題を無視しないで。車両の固定はできないらしい。乗っけられる台車じゃないんだよ。おっとこれはいい感じに走る。大成功じゃないか。いやあの車両乗せるためのトレーラーとかありますからね。っていうかそれどうやって下ろすのよ。転倒して下ろします。力技がすぎるだろ。うるせえ、こっちと闇台転倒してガレージ戻してんだよ。関係ないだろ。ってことでドラモンド島戻ります。とりあえず私もついていくか。ドラモンド島ゲート前のトレーラーハウスに到着。燃料補給してからゲートを通るぞ。ってことで到着ドラモンド島。ゲート移動でハマーが落ちないか不安だったがよかった。ではこのまま目的地付近に向かうぞ。ここだな。その道凶悪すぎるんだよな。それはそう。そんじゃひっくり返しますか。自分からひっくり返るの見たことねえんだけどマジで。それでは仕事に取り掛かります。はい頑張ってくださいませ。ついにここまで来たぞこの野郎。散々苦戦させやがって。さあ来いスカウト800、君の家に帰るんだ。これでこの契約は無事に完遂できそうだな。道選びって難しいよな。まあ、今度からは無理しないようにするか。できればそうしてくれ。ここを登れば広い道に出るぞ。言うて広いか？まあ気分の問題だよ。決まって引っかかったんだが。うわ嫌なところで引っかかってんな。これバックしても大丈夫？大丈夫だったよかった。そんじゃちょっと無理やりだけどインチ引っ掛けてこっち引っ張りますかね。あれ？進まなくなって。待ってくれ、それは無理だろ。バカやろう。それマジで大丈夫？マリサ助けて。助けてって言われてもお前インチ繋ぎっぱなしじゃん。助けられないんだけど。いやあれダメージ入らないんだけど。なんてだよ。これはまだやれるのでは？ウィンチ届くぞ。このまま陸に上がることができれば。おっしゃ起き上がれるぞこれ。いけるもんですな。クソイデーが、やべえ起き上がったことで正常にダメージが入るようになった。ひっくり返って水に入ってもダメージが入らないのはバグではない？ごめんそこまで車詳しくないわ。よっしゃあとはあれ引きずり出して今度こそ運ぶだけだな。さあいい子だからこっち来い。そんじゃ無事に引っ張り出しまして。今度はぴったりくっつけて危険な道を渡りまして。力の強い AMK にバトンタッチしてもらいまして。沼にはまってるマリサを横目で見ながら走りまして。おいうるさいぞお前。目的地にスカウト800を連れてきたら契約完了。救出してくれたのかありがとう。さあ、ボンネットを開けて、電柱が車にどれだけ高価なダメージを与えたのか教えてやることにするか。おっそうだな。最もダメージを与えているのはスイカかもしれない。余計なことを言うんじゃないよ。さて、これでミシガン州の契約は全て終わったことになり。これはびっくりした。どうしたんだ。マリサガレージ。私は犬じゃねえ。で、戻ってきたけど。では F4 キーを押してほしいのだ。F4 キーを押すと今までの実績なんかが全部見られるのだ。あれ？ちょっと待ってくれるミア。ミシガンが 86% なんだけど。本当だ。ではここで上のバーにあるタスクを開いてほしいのだ。これか。すると完了したタスクと未完了のタスクが表示されるのだ。うっわ穴だらけじゃねえか。私たちはまだ16個の契約を完遂させていないのだ。そんなに？おいドラモンド島のタスクができないのは除いてもまだ15あるの？どこにあるんだそんなの。普通に取り逃してるだけです。マジかい。最も多いのはスミスビルダム。もう一回しっかり探してね。あとは、コンテスト。コンテストってなんだ？タイムアタックなのだ。あれか。そうかそれも完遂につながるのか。ってことでもうちょっとミシガン州からは逃げられないのだ。トラックも購入してないしね。やるからには全部やらねえとな。こんなに取りこぼしてたのがショックすぎて、一瞬言葉を失ったわ。あんなに頑張ってきたのに。っていうことでもうちょっとだけ続きます。それまでお付き合いいただけるととっても嬉しいのだ。それでは今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。バイバイなのだん。